What's your name? どうですよ。英語わかりません。本日は西28丁目駅にある北海道日本語学院札幌校にお邪魔していきます。日々の勉強はもちろんのこと、美しい自然や食文化など北海道ならではのイベントが用意されています。実際に海外から来られた学生たちがどのように勉強して過ごしているのか、その実態に迫っていきます。市は世界の中でも日本の中でも有数の観光地ということもあり、私どもの学校では、自然や文化を体験できるようなイベントやアクティビティを1ヶ月に1回程度行っております。そうした、体験を通して私どもの学校ではよく学ぼう、よく遊ぼう、そしてよく感じようというこの3つの言葉をコンセプトにしているんですが、そうした体験を通して感じながら学び取ってほしいという、そういう学校です。北海道は都市と広大な自然が調和した日本の中でも四季の豊かさを味わえる地域です。ここには世界各地から観光客が訪れます。日本語学校で講師をされている澤谷先生にお話をお伺いしました。春は、お花見があります。学校の近くに丸山公園という公園があって、桜がとっても綺麗なんですけど、みんなでそこへ行って、桜を見て、バーベキューをして、ちょっとこうスポーツというか縄跳びをしたりとかして、みんなで遊んでいます。で、夏になると大通公園ではよさこいソーランのイベントがあったりですとか、あと学校のイベントとしては遠足があります。でみんなで、バスに乗ってちょっと遠いところ、普段行けないようなところへ行って、景色を楽しんだりしています。それから秋になると、だんだん紅葉が綺麗になってくるんですけど、その頃には、学校の近くの丸山動物園へみんなで冬ですね。冬はまず、雪まつりがとても有名なイベントで、みんなで一緒に雪まつりへ行ったり、雪まつりの時は大通公園がイルミネーションがすごく綺麗で、みんなもたくさん写真を撮ったりしています。そして、雪がたくさん降るので、学校ではスキー学習もしていて、みんなでスキー場へ行ってスキーをしたりとか、スキーがちょっと苦手っていう学生もスノーアクティビティというで、ソリで遊んだりして、北海道の季節をそれぞれ楽しんでいると思います。日本語だけではなく、日本での生活やアルバイトのサポート、進学の話など、さまざまなことに対して相談に乗ってくれます。ここは教室のある階なんですけれども、休憩するスペースも同じ階にありまして、ここに机と椅子があります。このまま座ってご飯を食べたり、コンテナもありますので充電することもできます。
最初は日本語が全くわからなく、コミュニケーションが取れなかった学生も、正しい日本語の習得はもちろん、その場に適した自然な日本語によるコミュニケーションが取れるようになっていきます。今日は日本語学校に通う留学生たちのお家にお邪魔させていただきます。普段どういった生活をしているのか見せてもらいましょう。 What's your name? What's your name? 私はサルバダ・タパリアです。 Where are you from? Where are you from?私はネパールから来ました。私は札幌です。 What's your name? ファビアン。マルコ。トム。ジンキ。 Where are you from? 台湾。イタリー。フランス。 OK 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 ありがとう。ありがとうございます。学校のあるこの地域は札幌市内の中でも高級な住宅が多く、治安がいいと言われています。街並みも綺麗で、お店も豊富、さらに交通の便も優れている、生活するには便利な場所です。イタリアのマルコさん、マルコさん、台湾のトムさん、フランスのファビアンさん。おお。やっとタイのコンビさん。トニー全部トニー全部撮りますか。なんか雑談して雑談撮ってます。今さっき聞いたこと言っちゃうんですけど、普段の会話は日本何語で話されてるんですか。日本語で。日本語で。ちなみにこの語学学校行かれる前から日本語を喋れたんですか。あ、すごい、すごいだけ。あ、少しだけです。どうして日本に来ようと思ったんですか。日本の文化とか日本の料理とか興味になったから。どうして。なるほど。 どうして日本に。私、あ、なんで言う。ここ好きですか。寒いとか好きですか。そして日本と台湾ちょっと似ていますか。あ、なるほど。住みやすい。お、好きな食べ物。好きな食べ物は何ですか。トムさん、はい。好きな食べ物。好きな食べ物。好きな食べ物？あ、いや、ラーメンか。ラーメン。そうだね。ラーメン。ラーメンが一番いいね。一番いいね。おすすめラーメンがありますよ。おすすめ。どこにありますか。あ？どこら辺にありますか、ラーメン。あ、佐々木ですね。佐々木の。ジロ。あ、ジロが。あ、ジロ。ジロ系が好きなんですね。あ、そうね。山みたいなラーメン。脂っぽい山みたいな。そう、はい。なるほど。何がお好きですか。あ、私も。そう、熊肉本当美味しい。好きな料理は、だいたい毎日変わります。好きな料理です。なるほど。札幌で暮らしづらいなって思ったこととかってありますか。札幌でちょっと寒いなとか、ちょっと嫌だなとか辛いなって思ったことってありますか。あんまりなかったですね。ないですね。暑いこともっと嫌です。寒い好きですか。特に好きではないんですけど。なお、そう、仕事量してる。今雪って初めてですか。ここ来て札幌で雪初めて見ました。いや、私生まれたところは山です。ああ、フランスの雪のある地域に住んでらっしゃる。はい。同じです。私の町で雪降ってます。へえ。じゃあ札幌で台湾で雪降ります。雪は降ってる。台湾です。雪？あ、雪か。冬しかないね。それでも。
山岳、山岳、山岳、山岳。じゃあ、はい、札幌来て初めて雪見たって感じですか。そうですね。あ、なるほど。トリトンです。札幌を代表する回転寿司のトリトンです。もしもし先生、今電話してるから。はい、トリトン行ったことありますか。あります。何好きですか。うなぎ。トリトンのインタビュー。トリトンさん何ですか。サモン。そう、アプリサモン。チーズアプリサモン。チーズアプリサモン美味しい。確かに、なんか回転寿司の中でも人気ナンバーワン、全国人気ナンバーワンだそうで。これからどこへ行くんですか。これから寮に。寮に。何の学生。分かんない、知らない。そうでも会ったばかりっぽい。全然ですか。挨拶だから。いいな。それ知らないとしないと失礼だろ。どうなの。普通に。あ、こう。もうこうじゃない。あ、しにくい。あ、なになにみたいな。What's your name? Eddie, please. Where are you from? I'm from Indonesia. かっこいい。札幌。寮に着きました。イエーイ。どう編集されてるの。あまりいいの。テレ屋さんだ。音楽ないな。音楽いつも聴いてるんですか。あのエレベーターで。あるんですか。早い。高橋の寮へようこそ。あ、誰かいる。先生がいる。先生がいる。あ、先生。誰じゃ。誰がいる。あ、いたぞ、いたぞ。汚いからさ、先に掃除して。先生どうしてここに。先生は先生は入って。それでは日本語学校、それでは日本語。もう一回です。心折れるなよ。大丈夫です。それでは日本語学校の宿題をやっている姿を見せていただきたいと思います。これは狙いて狙い。マジ。先生、このことは何ですか。先生、どこどこ。一番上の子。彼の本当の狙いは選挙で勝つことだ。ああ、そうそうそう。狙いかな。先生、ありがとうございます。ありがとうございます。今、漢字の勉強ですか。文法の。文法の単語。あ、単語の文法。全部ある。いろいろがあります。漢字あんまり読めないから大変です。すごい。ルビを振って。すごい。分かんなかったら全然聞いてください。言っていいの。はい。言っていいのか分かんないです。元教えてください。お願いします。お願いします。最近の学んだ文法とか。こっちです。それだ。最近の学んだ文法って何ですか。まあ大体は書き言葉より実際書く。ああ、はい。ほとんどはフォーマルの文法ですね。例えば何々からにからなってという文法です。その文法を作ってみてください。その文法をぜひどこかに書いていただけますか。いろいろな例が。すごいいっぱい書いてる。書き言葉。ああ、書き言葉、いい言葉とか。うん、勉強分けて勉強してる、はい。なるほど。どっちが難しいですか、書き言葉といい言葉。書き言葉の方が難しいと思う。はい、
あんまり使わないから。使わないですか。そう。けどみんな知っていることになってますから。教科書だけじゃなくて、みんなで喋って、やっぱり言いたい、喋って勉強もしたりするって。うん。グループディスカッションというか、みんなで特定の話題にを喋るとか。うん、これもレベルでしょ。やりますね。ルフノが日本の友達と直接話します。難しいのあるかな。バイトとかしてるんですか。いやないね。まだマルコさんなんか友を言ってね。ああ、してます。やってますね。ラーメン屋さん、うん、ラーメン屋さん、ラーメン屋さん好きで、ラーメン屋さんラーメン好きすぎてラーメン屋さんで働いてるんですか。その通り。ああ、そうですね。ただやってみたいな、ちょっと聞いてみて、お直接面接してくれて、あ、じゃあ、うん、なんだっけ、採用された。ええー。はい。どのぐらいも働いてるんですか。あ、去年。去年。結構、ね。もう一年。ああ、一年ぐらい。はい。もう大変な仕事ですね。そうですね。うん。ピアさん、レストランって言って、おっしゃってます。うん、レストラン。ブラジルの店。ブラジルの店か。あ、じゃあチュラスコって。あー、こう。そうです。僕はよく行ってるんですよ。大好きです。うん、CS がうまかった。あ、ありがとうございます。日本に来て何かびっくりしたことはありましたか。壁の薄さ。壁は日本は壁はすごい薄くて、なるほど、ね、どこでも聞こえられますね。なんか隣さんとか、ノックノックしてみる。あ、今、あ、本当だ。けどそれはどこでもそんな感じですよね。ヨーロッパとか壁はすごい太いですから、あんまり全然聞こえない。なるほどね。昔も自分のそのもっと硬いの壁とか。床もあのプラみたいな気持ちはちょっと弱い気持ち。あー、ヨーロッパの壁とヨーロッパの床はもっと硬い、もっと、うん、もう全然隣の声とか聞こえない、聞こえなくても全然聞こえない。もう家もちっちゃい。あ、確かによく聞きますね、小さい。では留学生の5人で住んでいる留学生の冷蔵庫を覗いてみましょう。結構入ってます。見てください、これ、見てください、陳さんが自分の名前書いてたくさん陳飲み物を陳、ね、陳、陳、陳、うん、あの海外っぽいものはないです。これ野菜室ですね。味噌とか、近所のスーパーで買ってきた食材を共有スペースで調理して、みんなでワイワイシェアしたりもします。エリー、ありがとう、美味しそう、食べて。美味しそう。私も腹が減った。食べたいな。じゃあ食べて。食レポお願いします。美味しいです。何しょ？何しょ？女の子めっちゃフランス語で感想。フランス語。フランス語でできる。誰もわかんないですね。もう誰もわかんないくらい。邪魔だな。あ、トーボン。デリシャ。かっこいい。かっこいい。マーコン食べる。はい、ありがとう。どうぞ。母国語で。母国語で。うん、ボニッシモ。ど
ムさん。はい。ああ、やっと私だ。イラファ？イラさん、イラさん。先生どうぞ。先生いただきますね。卵素材のそのものの味がして美味しいです。ありがとうございます。皆さん日本語学校卒業されたらどうする予定なのか教えていただけますか。ああ私北海道で働きたいです。何して働きたい。やっぱりラーメン屋さんの仕事ですね。大好きですね。はい、マルコさん何されたいと思ってますか。日本の会社から働きたいです。経済について仕事中にしたいです。しばらくフランスに帰ります。ちょっとだけで日本に戻ります。戻って日本でお仕事。あ、専門学校。あ、何の専門学校。うん、あ、すごい。また札幌で来られる。うん、多分東京に行きます。ちょっと環境はちょっと変わりたいです。ああ、エリーさんは何ですか。日本に就職したいんです。何系に就職したい。何系で就職されたいですか。私は外国からイラストをやっていますので。イラスト系で募集します。ありがとうございます。最後までご覧いただきありがとうございます。ありがとうございました。純喜さん、お友達できましたね。たくさんできましたね。もう今回の撮影はもうすごい楽しかった。初めて海外に友達ができて、イタリア人のマルコさん、僕と同い年なんですけど、すごい紳士でかっこいいなと思って。フランス人のファビアンさんいたじゃないですか。彼は21歳ですからね。ああ見えて、すごい見た目ですよね。ダメですね。21歳には見えない見た目ですね。トミーさんじゃないですね。トムさんもですね、純喜さんと同い年ということで、すごい台湾人で、なんか全然外国の方と喋ってる時の抵抗というか、もなく、すごい自然に話すことができました。僕もあのお二人を見習いたいと思います。それでは最後に皆さん、ご案内をお願いいたします。はい。株式会社アクセスジャパンでは、札幌の中小企業やお店を盛り上げたい、その思いから無料動画作成やウェブによる集客など、さまざまなことを行っております。今ならなんと無料で PR 動画も作っております。完成した動画は自社のホームページや SNS で PR に使っていただいて構いません。気になる方は概要欄のアクセスジャパンの連絡先までご連絡ください。またモチベーションにつながりますので、チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではしたっけね。OK です。トニーさんですけどね。トニーさんですちょっと4人ですね。